どんだけこう、どんだけこう撮りながらこの田んぼ歩くのが大変か。それはあの、わかりますよ、わかってますよ、大丈夫、わかってます。見てる人には伝わんないんだろうな。おー、 そんな、なんか悲しいこと言いながら去ってくのやめてくださいよ。よし、ダメ。ありがとうございます。じゃあまた面白いことあったら。面白いことあったら。いただきます。アスパラガスジェラート、はちみつ配合、ウリー工房さん。宮さん大丈夫？はちみつもほらすぐそこに蜂の巣があったじゃん。あ、森、あそこの森の中に、あのはちみつ使って、すぐそこの山。でもすごい蜂が多くて、あの蜂さんが、あとそこにさ、田んぼに蜂がさ、うん、来てるじゃん。そうなんです、そうなんです、すごい多かったんです。あの時が集めた蜂蜜がこんなの入ってる。あらー、なんかさっきわって言ってごめんなさい。皆さんのおかげなんですね。確かに地産地消ですね。確かにね、素晴らしい。あ、ん？いや、これ皆さんは食べたことあるんですか？ない。あ、ないんですか？ない。いや、早く食べたいですよね。食べたい。すいません。今日さん、いただきます。おー、ふわっときますね。ふわっと、うん。最初食べた時はあのミルクの蜂蜜濃いめみたいな感じなのが、食べるとふわっと。あ、おいしい。もっとなんか青々しいのかと思いました。あー、アスパラだ。後味アスパラ。うん、でも、うん、あのその臭さじゃなくて、うんうん、あの甘みが残る。鼻から香りが抜けて口は甘みが残るから、なんかなんていうの、苦味じゃないけど、あれが口に残ることはない、うん、何まともなこと言いやがってって思ってるの。いや、いや、あの普段の食レポの方がひどいから。え、今日まともだったでしょ。え、今日まともだったでしょ。今まとも、うん、うん、前のね、うん、醤油の、黒豆の醤油漬けをこれは醤油だって言ったりとかね、うん、ひどいんですよね、うん、あ、これ美味しいです。うん、へえ。あ、そしてあれですね、アスパラの繊維がある。皆さんも食べてください。これは休憩したらまた後に頑張りましょう。ありがとうございます。早っ。早っ。食べてしまった。バクバクと。さっきのドローンが超面白かったね。ドローン。すごい良かった。瀬川さんがなんか怖いとか言ってずっとカメラ目線だったんで、うん、なんか作業してくださいって感じだったんですけど。そうしないと映像として使えないんだけど。いやでも怖いですよ、あれ結構。うん、はい。